12月の冬休みに行ってきます。
に、2人のところがもうすでにこう用意されてる。
っとね、仏具にお参りできてよかったね。前回1月去年今年だ今年の平安神宮そして書いていただきました。嬉しいです。なんかめでたい。このね、遷宮館に行ったらどうやって遷宮されたかとか、この伊勢神宮のことを学ばれるんですけど、今日はそちらには行かずにここでちょっと休憩したいと思います。綺麗ですね。うさぎさんがこっち向いてる。縁起がいいですね。こんにちは。気品がね。初めてこんな近くに見たけど。静かにしたの。狙ってたの。神社さん、この芸能の神様でもありますので、それでお参りしていきます。渡ると行きがけと帰りがけのね、この気分を比べてみるといいよね。皆さんもいろんな写真を撮ります。このね、鳥居の前でまずはお辞儀して橋を渡ってね、この現世の自分から違う世界に行くっていう感じですね。これが川？これがね、伊勢神宮だと思います。あとで下まで行ってみましょう。ちょっと綺麗な川です。なんか昔ここでね、お水もらって帰ったこともあったよ。今日はなんかお水をもらっていく日だってここで教えたからって。この水見て、すっごい綺麗なの。お水が清らかでね、透き通ってる。
ースいただいちゃった。もう、みんなすごい元気だった。お前でできるかな。横を流れている五十鈴川を見ていきましょう。わあ、本当に人が少ないけどね。近づいていきます。もう少しっていう感じ。あと一息です。皆さん並んでね。並びましょう。それさ、分かった。あの下空とさ、ミラーイメージなんだよね。うん、分かる。だから左、だからつ、あの左側通行と右側、こっちがこっちにあったじゃん最初。気がつかなかった。分かる？うん、ありますよ。ハルミン、ここでね、母、お能を、ここでおしまいっていうか、お前をさせていただいているところがあります。もうすぐそこなんだけどね。ここ今将軍っていうのかな、本当にあの将軍メインの、そうそう、お祭りされている天照大御神に会いに行きます。でもここ何回来てるんだろう。私10回ぐらいは来てると思う。好きで一番最初に来た時はまだあの宣言、無宣言されてなかったってなんだよね。登ったところからも撮影禁止になります。それでは階段にね登っていきたいと思います。
ると本当に気持ちがまた変わりますね。うん、なんか清々しい。さっきまでの自分とちょっと変わる感じのね、不思議な感覚があります。カメラマンさん、この美しい伊勢神宮初めて来られていかがですか？心が洗われて気持ちでした。本当ですか？はい、ね、空気がどうですか？あ、空気がいい、すがすがしいです。うん、だよね。この上がね、こんな空が見えてまして、そよそよと風が吹いています。伊勢神宮の内宮の中、静かな時間が流れていきます。こんな気がする。今日はあの内宮の別宮の別宮の最後の神様になりました。屋根にも歴史を感じますね。本当に今日はありがとうございました。御朱印帳を書いていただきました。先ほどの外宮に続いて内宮も嬉しいですね。こうやって2つありがたいです。めでたし、めでたし。そしてこれからはお楽しみのお祓い横丁、そしておかげ横丁の方に行って
お腹がペコペコなのでご飯を食べましょう。ここがお祓い横丁です。私の大好きな通りですね。右左にお店があってね、もうどれも目移りしちゃうね。たくさん食べたいものがあって、小里屋さん伊勢うどんがあるんですけど、中でご飯食べるかな。まずはちょっとこの辺でちょっとつまみ食いできるでしょ。生ビールのコーナーがはい、アワビの串を買ってみました。なんと贅沢にも2本まとめて買うとお得ということで、わすごいね、本格的です。バター醤油味、どう？柔らかい、おいしい。一番最初に2人で来た時、そこで母と食べた伊勢うどん、こういうね、クリスタルとかお塩とかアロマとか素敵なお店も増えましたね。サンマの姿のお寿司だって、サバ寿司あるよ。わあ美味しそう。ここスターバックスです。さすがに伊勢神宮のスタバかっこいいですね。白鷹さんって昔はね、ここでね、おみきをね、飲めることができたんだけど、コロナのちょっと閉まっちゃってますね。一時期買うだけはできたんだけど、今日は買うこともできませんね。買うんです。なんかワクワクしちゃう。いい匂いがしてる。あっちこっちからね。あ、これ。ここも有名なビール屋さんですね。でもちょっと寒いので。ビールはいいや。ビール美味しいんだけど寒いのでね。あ、いい匂い。見てみて、松坂牛しぐれ引くもん。コロッケちょっと食べようかな。はい、どうですか。美味しいよ。もちろん美味しいよ。お肉のさ、味が昔懐かしい駄菓子、駄菓子じゃない、おもちゃでーす。これずっと待ってるんですよ。これさ、カゴ持ちで、飲み比べてみて、それで次にまた違うの、おかげさまがやっぱりね、一番ですね。この裏で作ってるだけなので、ここで、ね、作ってるんですね。ですね、ありがとうございます。自分以上おかげさまで、本当贅沢なんですよ。はい、ありがとうございます。わー、これこぼす、はい、こぼさないですし、ね、いいですか、お行儀悪いですけど、はい、うん、どうぞ。美味しい、はい、美味しいです。大体私たちが買うっていうところのね、おかげさまになると思うんですけど、特別純米酒、もう飲んだんですか、ね、うん、あのね、味がやっぱりね、さっきのまろやかなホワートさんからちょっとキリッとする感じです。これさ、だからあとね、ぜんざい1食分っていうのがあったので、これみんなであのちょっと薄まして、はい、ここからおかげ横丁行きます。今までお祓い横丁、ここからはおかげ横丁になります。まず
スはね、カメラマンさん、お腹空きそうなので、おいしそう、焼きグラ私食べたい。柔らかいおうどん、しかもこれ、あの味噌ではなくて醤油という、思ったより美味しいです。いかがですか、カメラマンさん、伊勢うどんの味はいいですか、よかったね。僕は好きな味です。本当、伊勢うどんってね、なんか最初お味噌だと思ったら、これ熟成のお醤油ということで、しかも600円でございます。つきみなさい。つきみ、そうだよ、ここの方が美味しいんじゃない、ここでおどん食べたら死にただろうね。そうだよ、本当に歴史的背景があるんだからさ。伊勢うどん歴史的背景バッチリ、美味しかったです。わかる、ありがとうございました。これカメラマンさんの大好物なんですけど、お出汁いっぱいいただきます。本当に昆布だけの味っていうのね。昔あの家でトロロ昆布食べてる、うん、どう、日本の和の味だよね。昆布、お醤油も何も入ってない、何みたいな感じだったんだけど、私もロケットの近くが美味しいです。これが楽しいでしょ、これ。海軍天国です。昔の人もね、買って食べてたんだよね。コロッケ2つ、はい、あとあの持って帰るメンチカツ2つとコロッケ2つ、はい、コロッケ2つ、はい、持っていってください。セイユさん持てる、はい、さすがにコロッケ揚げたて美味しいね、熱くて。いやー、宇佐の好きな竹細工屋さんだ。あー、いいね、帰りのバス3時36分発の15分前でこんなに列ができてますので、乗られる方はお早めにが大事ですね。うん、駅の前に素敵なカフェがありました。帰りはバスでまた伊勢市駅まで戻って特急に乗って帰ります。一日お疲れ様でした。お付き合いありがとうございました。まったね。
See you next time. Bye bye.